こんばんは。こんばんは。オレイメン。ラミン。オレイメン。はい、モンゴル語の勉強をやっていきたいと思います。今日は、会話の22やっていきたいと思います。はい、会話22ですね。全部いきます。はい、じゃあ、毎回最初にゆっくり読んでほしい。ハリさんやりゃ、ホリンホリ。どれからチニアチャールノードルオクロアジルタアミスンからアシュギでボルセルレクマルサナスボルボロードホツラフシャフサにもセルレクボルコームステ大使い。大使い。ね。じゃあ、これは、サラボステが、ボステがね、アラを忘れてしまって、ね、遅刻しそうになったんですけど、でサラのおかげさまで、間に合った話ですね。サラ、チニアチャール。あなたのおかげさまで、チニアチャール。오늘도 옥소 회사 아질다 안슨仕事に間に合った。間に合いました。仕事に아질다間に合いましたね。안슨さら、足食いでよかったです。よかったですね。ということはモンゴルで足食いでって言いますね。これもうワンセットですか？ワンセットですよ、本当に。足食いで使わないし、でもなくしちゃいけないし、本当にセットで、よかったですね、という言葉は、足食いで、セットでですね。で、僕が、세로릭 말츠나스 버섯도 허츠럭 샥슨. 세로릭 스르릭じゃなくてね。ソロリクじゃなくてね。これちょっと間違えてやまとちょっと間違いにくいね。セロリクというのはアラームのことですね。で、セロリクマツナス버섯。これは過去に話してますね。忘れたせいで。ね、忘れたせいで。セロリクマツナス버섯。허츠럭 샥슨。허츠럭という言葉は遅刻する。シャフスン。これ、シャフスンという言葉を使うと、イティシャフスン。ね。もう、食べるところでした。遅刻するところでした。ということになるので、ほつらシャフスン。もう本当に、そうしそうになったけど、何とかできたということですね。ほつらシャフスン。세로릭 말츠나스 버섯 허츠럭 샥슨. 티모 세로릭 버섯함치대 배차. 버섯함치대という言葉はお母さんが子供にたくさん使うんですね。버섯함치대というのは危ないという意味です。버섯함치대で危ないという意味があるんだけど、今回は気をつけましょう。배차。危ないというのはあるから、ね、bad side 言いましょうということになるけど、ね、ご存知だ bad side というのは気をつけましょうという意味になる。気をつけましょうということは、ご存知だ bad side ということは、この言葉だって覚えちゃった方がいいですね。これもセットだね。気をつけましょうという言葉はモンゴルではないですね。なんか、ね、ティームをするとご存知です。ね、アラームをちょっと気をつけましょうっていうことですね。ちゃんとしましょうっていう、そうしないと。これ原型で言うに気をつけるだったの？気をつける。ボソンしてしましょうって言ってるから、気をつけたわ。はい。ボソンしてベス。はい。ボソンしてベス。気をつけました。ね、そういう話ですね。じゃあ、もう一度、シャドウイしてみますかね。사라 지니아차 오늘들 옥소 아질다 암슨 아시구이데 세로직 마르츠나스 버섯 허스럭 샥슨
Тийм үү? Тийм үү? Сэрүүлэг боломжтой байцгаая. Сэрүүлэг боломжтой байцгаая. これ、セロリという言葉をするときにね、場合は、うる、あとは、いるという言葉を忘れずにね、セロリ。ちゃんと気をつけて言うと、結構、綺麗な発音が出るからね。サラチニ、몽골 좀本当に。サラチニアチャー、오늘들 옥소 아직도 않상. 아쉬우대. 세로색 марцнаас болоод хоцрох шахсан. Тийм үү? Сэрүүлэг боломжтой байцгаая. 사라 지니아 차르 오늘들 옥소 아직도 않상. 아쉬우대. 세로색 марцнаас болоод хоцрох шахсан. Тийм үү? Сэрүүлэг боломжтой байцгаая. ね、大事ですかね。そして、新しい単語を今度ね、チニアチャール。ね、あなたのおかげで。本のおかげでだったらなんていう？ノンニアチャー。ノンニアチャー。ノンニアチャー。お父さんのおかげでですね。아윙 아차. 아윙 아차. 네. 에진 아차. おかげさん。아차. ですね。で、오늘들 옥소. 오늘들 어래? 오늘들 어래? 금방. 今夜になる。今夜になりますね。아질. 仕事ですね。안주. 만약. 안주.ですね。아쉬우대. 세로색. 마르츠나스 버섯. хоцрох шахсан. боломжтой байх. 大丈夫ですか？はい。結構新しい単語ができてるんですね。今回はおかげさまと、せいでという言葉が結構出てるんですけど、忘れたせいで。で、あなたのおかげ。ちにあちゃう。あウィンあちゃう。えじんあちゃう。のんにあちゃう。わくしんあちゃう。先生のおかげでですね。で、せいで。마르츠나스 버섯. 비츠네스 버섯. 자마스 버섯. 자마스 버섯. 아나타노 세대. 자마스 버섯. 자마스? 아나타노 세대. 지니? 지니. 지니 아짜리. 지니 버섯잖아요. 자마스 버섯. 자마스. あなたからのせいで。私のせいでだった。ナダスポさん。ナダスポさん。チャマスポさん。なんでボストスポさん。なんでチャマス？そんなもん？そんなもんですよ、もう。ナダス、チャマスのこと、セブシリーズ。せいでという言葉を使えるときに、もし私とあなたという言葉を使うときに、ナダス、チャマス。で、人の名前になってくると、ボストスポさん。その辺はわかりやすいね。で、これが動詞になってくると、サラガスポさん。サラガス。モンゴドスポさん。ジャポノスポさん。動詞になってくると、マツネスポさん。忘れるせいでだったら忘れるせいで、マタスポさん。マタスポさん。マタスサナスポさん。そんな感じですね。結構使えると、多分気づいて、ね、身につくと思いますね、これは。はい、今日はこんな感じですね。なんか質問とか大丈夫ですか？はい、そうですね。YouTube でご覧の方もなんか気になること、わかんないこと、
この表現だ、ここではこう言ってるけど、じゃあこの表現はみたいな。どうしますか、どう言えますかとかね。はい。いろいろ書いてみたんですけど、ちょっと間違えてるかもしれない。直してくださいとかあったら、いつでもどうぞ。はい。はい。ということで今日も、お勉強やっていきます。ありがとうございました。ありがとうございます。また来週。バイバイ。